はい、お仏壇チャンネルをご覧いただきましてありがとうございます。滝本仏光堂榎本です。小林です。よろしくお願いします。お願いします。さあ始まってまいりましたので、はい、始まってまいりました。何なんその入り方。今日も頑張っていきましょう。はい、頑張りましょう。はい、はい、早速ですね、はい、いつも勉強させていただいておりますと聞きます。ありがたいですな。今回お初質問ですと。お初だ。はい、で私はこのチャンネルを見て年齢には万と数えがあると知りました。そうですね、うん、そこで質問させていただきます。はい、はい、私の娘は1歳と6ヶ月です、うん、で七五三は万か数えかどちらで参拝すればよいか教えてくださいと。なるほどね。かなりもうあの訂正できてありますね。だから結構そのお祝いとかで、はい、その数えか万かみたいな話も何回もありがたいですね、はいはい、で今回その七五三、はい、数えていくのか万でいくのか、いざ言われてみると確かにそうですね。そうでしょ。だから分からないですね。いつ行ったらいいか分からない。そう、はい、それは今回答えさせていただきます、はい、で最初にちょっと簡単に、はい、万と数えだけ、はい、意味だけ簡単にご説明させていただきますと、はい、万年齢っていうのが、はい、いわゆるその今よく使われてる、はい、その生まれて最初の誕生日で1歳の数え方ですよね、はい、だから僕は39と、はい、39回目の誕生日と、はい、で数えっていうのは、はい、簡単に言うとお腹の中にいてる時も生きてるっていう感じをしますので、生まれた時点でまあ簡単に言うと1歳ということになりますので、はい、その万よりプラス1ぐらいの意味合いになります、はいはい、でそれを踏まえてお話聞いていただいたあれなんですけれども、はいはい、でとりあえず七五三、はい、男の子3歳と5歳あ男の子3歳と5歳5歳に行くんです。あ、知りませんでした、それも。それは、エロンさんもお初ですね。お初でございます。はい、男の子は3歳と5歳。で、女の子は3歳と7歳。あ、違うんですね。はい、違います。だから、男の子、この今回女の子ですけれども、はい、3歳と7歳。7歳行くんですね。はい、で、これで、まあ、3歳に行くか、まあ、実際に2歳で行くかっていう話になるんですけども、まあ、そういうことですね。そもそも、四五三なぜ行くようになったかと。そうなんですよ。はい、そこですわ。そうです。エロンさん、ご存知です？いやー、まあ、とりあえず飴もらいに行く。まあ、そうなんですよね。そうなんですけども、なんで始まったかというと、その、昔ってやっぱりどうしても、その、食生活が悪かったりとか、はい、その、まあ、貧しくてご飯食べれなかったりとかって、はい、いろいろこう事情があって、はい、どうしてもその、生まれてきた赤ちゃんがこう1歳2歳と大きくなる、うん、まあ言うたらそのまあ今やったらそんな考えられないんですけど、はい、やっぱりその生存率っていうのがやっぱり悪かったんです。やっぱその栄養状態が悪かったりとか。そうです、そうです。だから早く亡くなってたんで、やっぱり3歳とか5歳とか7歳とかこう大きくなっていったら、はい、やっぱりこう神様にその、はい、まあ言うたら感謝の、まあ、ここまで大きくさせていただいてありがとうとかで、やっぱりそのお祝いですよね、はい、ここまで大きくなってくれてありがとうってお祝いをするというので七五三が始まったと。まあ、やっぱりそういうことなんですか。感謝のところ、やっぱり感謝の、やっぱり日本はやっぱり始まる、ね、感謝の感じになりますんでね、はいはい、でそれで始まって、はい、で七五三っていうのいつ行くか分かります。その感覚的になんですが、うん、なんか寒い時期にやってるイメージがあるんですよ。素晴らしい、素晴らしい。で秋、秋か、今やったらね、大体そのピーポイントで七五三の日っていうのが11月15日が七五三の日になるんですけども、まあそこピーポイントってなかなか、まあ難しいでしょうね。難しいです、うん、まあ言うたらですね、大体まあ10月から11月ぐらいの休みに合わせてこう家族で行く、うん、はい、っていうことですよね。でまあなんで11月15日かと言いますとですね、うん、こうもう江戸時代五代将軍、徳川家の五代将軍の名前わかります？ああ、わかりますよ。まあ、そこはあえてごめんなさい。あ、そうですね。徳川綱吉という。綱吉ね。生類憐れみの霊言うて、生き物を大事にせなきゃ、もう、ややこしい法令を作った。そういうことです、ね。その方がですね、長男の徳松。はい、徳松がいてたんですけどね、はい、それの前言った健康のお祝いをしたのが11月15日、はい、あ、そこから来てはるんですか。ということでこう江戸から広まっていったんじゃないかという説があります。まあそれはでもなんかいいことですよね。なんかそうだから、そういうの広まって制定されたんですけど、うん、なかなかその日にピーポイントはいけないので、はい、10月11月という形で、まあ大体その、まあ、やっぱ大体前に行きありますね。そうです、そうです、ね、はい、で今回ですね、まあですかね、そこで、話なんですけど、今回数えでいくか万でいくかという話に戻らないといけないんですけれども、ね、はいはい、ちょっとアンケートをね、今回取ってきました。そうですか、はい、今回ですね、はい、30代、30代、はい、だから僕、まあ、友達ですよね、はい、で結婚してて子供いてる子が、はい、自分の子供にいつ連れて行ったかっていうのと、うんうん、あとやっぱりちょっと年代違う、はい、70代80代なるほど、エラ飛びました、ね、そうです、まあ、じいちゃんばあちゃんとかにいろいろ聞いて10人、はい、10人ずつ聞いてきて、はい、数えで行ったか万で行ったかっていう話を
を聞いてきました。はい、で、30代、僕の友達ですね、はいはい、自分の娘、息子娘に、うん、いつ連れて行ったか、万は9人。あ、まあでもほぼほぼ、ね、だから満年齢で行ってますね。で、1人は数え。まあでもなかなかニッチな感じですね。おられます。はい。はい、で、80代、70代の方。はい。ですね、ちょっと待って。数え、あ、万は0。0。で、数え2人。あ、え、数え2人。数え2人。あれ？あと8人、なんて答えたの？行方不明になってますね。え？もう感覚ですか？あの、これ、正解は、その、いつ行ったかもう覚えてないって。なるほど。あの、自分の息子とか、もう言ったら大きくなってはるじゃないですか。もう昔すぎて覚えてない。覚えてない。だから数えて言った人は2人。あ、なかなかで、ね、真実をついてる。そう。だから、覚えてないっていうのは多かったので、はいはいはい、ここはちょっとデータ取れなかったんですけども、まあ、まあ仕方ないです、ね、基本的には、本来は昔数えしかなかったので、うん、昔の方は全員ほぼ数えで、本来は数えていったんです。まあなんかね、僕らの業界でもね、お位牌とかでも結構ね、数えになりますよね。ね。だけど、この、まあ今のご時世、はい、基本的にはもう分かりやすい、万で言ってはる方が多いので、うん、はい、そこはですね、基本的には数えでもいいですし、万でもいいですし。まあ特にどちらという決まりがあるわけでもないです、ね。本来はまあ数えで言ってたという。なるほど。ことでございます。まあそれで今のような感じではそうなっているんですね。そういうことでございますね。ですのでどちらでも、はい、はい、言っていただいたら。でまあ、あとその万で行くと、子供が大きいじゃないですか。うん、その、まあ実際3歳になりますから。うん、だから儀式とかもこう落ち着いて聞けるっていうのも言ってましたね。ああ、いろいろそういう、一応ちょっとあるんでね。そうです。いろいろちょっとあります。はあ、はあ、はあ。いや、僕すごい勉強になりました。ありがとうございます。意外とこう、ね。そうでしょ。ここが大きくなりました。経験、ね、もしてるはずなんですけども、はい、知らない。そう、覚えてないからね。はい。すいません。以上でございます。はい。はい、勉強した。ありがとうございました。ありがとうございました。いつもお仏壇チャンネルをご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録お願いします。